大和ラクダ工業さんのブースにお邪魔しています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あのこちらの可愛らしい商品は何ですか？はいはい、あの特殊技術を融合させて出来上がりましたデザインロールスクリーンになります。レーザーカット技術とあとホットメルトの熱圧着っていう技術を融合させまして、はい、レーザーカットした部分にレースっていうのを圧着させたロールスクリーンになります。レーザーカットというのがこの今ね、この形になっているところがレーザーカットですね。はい、今までは抜いた部分っていうのはどうしても丸見えになっていたんですけれども、はい、そこにレースの生地を圧着させることによって程よい透け感っていうのとあとは視線を少し遮るっていう形もできます。今までのロールスクリーンは、はい、そうあの下げてしまうと中が全く見えないっていう形だったんですけれども、かといって上げてしまうと熱がそのまま入ってくるっていうところだったんですが、程よく熱も遮断をして程よく視線も守りつつロールスクリーンとして窓辺に飾っていただけるという商品になってます。昼間の表情と夜の表情っていうのがこの抜けたレーザーカットした部分から光が漏れてきますので、その辺が非常に美しい商品になってます。こちらあの昼間の状態だと思ってください。昼間はこのように窓に隠られていると、はい、このデザインが浮かんできているロールスクリーンなんですが、夜お部屋の中で電気をつけられた時に、はい、先ほどのカット技術が出てまいります。はい、こちらがレーザーでカットした部分 で、はい、お部屋の中が明るくなると光が程よく漏れて浮かび上がってくるという形で作ってございます。こんなことも可能なんですね。はい、いろんなデザインできますね。そうですね。オリジナルでいろいろ遊んでいただけると思います。こちらにもいろいろな色使いとかデザインのものがありますけれども、はいはい、それによってたくさんメリットありますよね。はい、そうですね。あのお色自体はあの50色、あとはレースに関しては40色の中から今は選んでいただけます。中が見える、外へ見せるというコンセプトで作ってありますので、はい、ぜひあの企業の方も店舗の方も広告としてお使いいただければと思います。光を利用するということで、はいはい、広告としてもさりげなくていいですよね。そうですね。他と差別化が図れると思います。自分だけの新しいデザインのものでどんどん作りたくなってきますね、見てると。そうですね。お店によってオリジナリティあふれるものをどんどんと作っていきたいと思います。こちらあのブラインドって書いてありますけれども、これ今ブラインド閉まってる状態ですよね。そうですよね。どういうことですか？あのブラインドという括りにおいてはですね、はい、今これであの要は閉まった状態で外からの視線を遮っている状態なんですね。はい、で通常 の金属でできているブラインドっていうのは、はい、遮ると同時に光も遮っちゃいますよね。そうですね。なのでお部屋が暗くなります。はい、でお部屋が暗くなるので昼間から照明をつけちゃうんですね。はい、でそれは非常にもったいないので、うん、私どもはその外の外光、外の光をですね、はい、お部屋の明かりに直接変換するということで、はい、この、拡散フィルムを使ったあの特殊なブラインドを開発いたしました。直接見ると非常に眩しいと思います。でそれをですね、あのこの拡散フィルムを通すことによって、はい、まあ、独特の明るさというかね、うん、優しい明かりに変化するという、ね、そうですね。こうふんわりとしていて、はい、明るくなるような、そういうことですね。はいはい、これ実はこれだけ光を通しながら、はい、紫外線をほとんど 100% 近くカットしちゃってるんですね。つまりオフィスの家具が焼けないとかね、うん、女性にも優しいんで、うん、はい、そこがまあちょっと人気が上がってる秘訣かなというふうに思ってます。かなり環境にも優しいですし、そうですね、はい、こういう空間の中でにいるとすごく気持ちが明るくなりそうですよね。はい、